日本改革党水戸支部長石井啓一郎です。この度水戸市の市議会議員選挙に立候補いたしました。私の公約は、外国人生活保護をこれを、全て調べ上げて国籍とか、件数そういったものを皆様に報告したいと思います。続きまして、外国人の国保税滞納、これも結構問題かと思います。かなりの額が滞納されているというふうに、聞いております。そういったものも国籍別、滞納額、そういったものも一切調べ上げて私は皆様に報告したいと思います。続きまして、委託事業、補助金事業、こういったものも、全て精査した上で、疑義のあるものに関しては糾弾していきます。それに関わった議員、あとは市の職員、そういったものも、全て調べ上げて糾弾していきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、水戸市民の皆様、石井健一郎がただいま立候補中であります。ぜひともご投票よろしくお願いいたします。水戸市民で、ない方もですね、水戸市にお住まいのお知り合いいたらばぜひお声掛けください。よろしくお願いいたします。お願いします。